はい、皆さんこんにちは、ワンダリングルフィッシュです。すいません、まず最初に、ちょっとねお詫びというか、前回のね、ウィニングポストの方の実況に関してなんですけども、すいません、ちょっと私のミスで、実況の方がですねちょっと入っていなかったというところが ありましたので、申し訳ないなというところで最初に、お伝えをしたいと思います。ということでね、今回は2011年のプレイをしていきたいと思います。早速馬の状況から見ていきましょう。ですね、まずは次走をね、見ていきましょうか。まずはパワーチャンキルデアがフェブラリーステークス似てるというのは、2月の4週目まで特に何もないかなというところになりそうですので、2月の4週目までまずは進めていきたいと思います。その前にですね、ショボバを10まで養えるようにしておきましょう。といってもね、もうちょっと手遅れな感はあると思うんですけどね。というのも前回すごく、いい感じだったので、ショボバがね多分もう5頭、そうですね、満帆ですね。それでは2月の4週目まで進めましょう。さあ、フェブラリーステークス、おっと残念ながら除外になってますね。残念。2010年がねすごく、いい年にはなったんですけども、今回はなかなか苦戦の年になるのかな、なんかそんな予感を感じますけども、4月の2週目まで進めましょう。本年2頭ですね、パワーチャンシュクールとセイバーの2頭が出走というところです。見ていきましょう。さあ、2番人気でパワーチャンセイバーが押されていますね。ちなみに1番人気はアドマイヤーセプターというところかな。はい、早速レースの方を見ます。11番緑の帽子がパワーチャンスセイバーです。2番人気、4コーナーをカーブして、さあこれからです。さあ伸びてこい。先頭はスパークメテオン、スパークメテオン、伸びてこい。先頭2番手はパワーチャンセイバー。パワーチャンセイバー行け、捉えるか、捉えろ。あと 200m、 よし。先頭はそのままそのままそのまま行け、ここからいよいよそのまま行け。うわー、ダメかー、もったなかったか。ただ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 パワーチャンシュクル、パワーチャンシュクル、パワーチャンシュクルだ。2着にはどうやらドナウブルー、なんとびっくり、勝ったのはパワーチャンシュクル。これには場内もどよめいています。どよめくね。僕もあの緑の帽子のねセイバーの方に目が行ってて、内から来てるシュクルに全く気づきませんでした。いやー、でも本当によくやってくれたパワーチャンシュクル、大花賞制覇。いやー、これは嬉しい誤算というやつですね。パワーチャンシュクルが大花賞制覇と、アドマイヤーセプターを抑えての優勝ですね。まあ、2頭とも桜花賞に進みましょう。
クルとパワチャンセイバー、楽しみですね、今後ね。で、サツキ賞の方にはパワチャンメーカーが出走します。アフリートか、はあ、はあははあ、パワチャンセイバーの方は富士奇跡とスマイルキューティ、よくわかりました。パワチャンメーカーはというと6戦2勝、なかなか難しいところではありそうですけどね。バカバステークスでは1番人気に押されて2着といっても、連帯を外したことはないんですね、全部1着2着に入ってますね。お、11番人気か。オルフェか。まあオルフェだよな。4コーナーをカーブして、さあこれからです。先頭はアチレス体制、あと 200m、 パワチャンメーカー伸びてきた。パワチャンメーカー粘る、一気にオルフェーブル、オルフェーブル、オルフェーブル、1着2着は微妙です。見事に勝ちました、オルフェーブル。オルフェだね。3着ですね。ダービーで雪辱を期しましょう。パワチャンシュクルは NHK マイルカップに行った方がいいかもしれないな。変えましょう。このままパワチャンシュクルをオークスに出すのはあまり得策ではない、そう判断しまして、パワチャンシュクルの方はこちら NHK マイルカップの方に、出走したいと思います。代わりにですね、オークスの方は削除します。はい、いいですね。ここは場外になってますね、残念ながら。さあ配合していきましょう。フルになっちゃってんだ。お、どうしようかな。
パワちゃんシグナルとかつけますか。ユニバースつけましょう。まあ、ここは無難にシルバーチャームかな。シャトル、菊花賞を取れるようなね、長距離に特性のあるような馬欲しいんですよね。調子悪いんだ。勝てるかな。ロンゲージを作りますか。NHK マイルカップどうかな。3番人気、1番人気はリアルインパクト、アドマイヤーセプター、2番人気それに続く3番人気でパワーチャンシュクルですね。パワーチャンシュクルはね、当初の予定のオークスを回避してこちらのマイルカップの方に転戦をしています。距離適正がね、1800m までと、4コーナーをカーブして、さあこれからです、最後の追い比べ、先頭はリアルインパクト、リアルインパクト、先頭、2番手はモザンリバー、先頭を捉えるか、残り 200m、リアルインパクト、先頭だ、しかし残りわずか、伸び足がないか、残り 100m、オリーブ・ジョン、迫る、外から一気にオリーブ・ジョン、リアルインパクト、リアルインパクト、4着、2着にはどうやらオリーブ・ジョン、リアルインパクト、1番人気に応える、見事な G1 勝利です。ちょっと調子が悪くてね、伸び足がなかったですね。4着というところですね。さあ、オークスの方を見ていきましょう。パワーチャンスセイバーが出走します。パワーチャンスセイバーの方は距離適正が 2400m、圏内入ってますからね、十分に期待が持てるというふうに思っています。6番人気、1番人気はロイヤルファクト、こちらですね。あと人気どころでいうとホエールキャプチャー、いましたね、ホエールキャプチャー。さあ枠は2番という、まあ、絶好の内枠取ってますからね、内内を回って、早めに抜け出してくれるような競馬ができれば十分に
勝機があると。4コーナーをカーブして、さあこれからです。さあ内向ショートがグルベイグ、グルベイグ先頭、ちょっと前が詰まってるかな。クイーンズウォード懸命に追い詰めます。ロイヤルファクト、いい足だ。ダメかな、伸びてこないな。グルベイグ先頭だ。ちょっと厳しい。消えちゃった。ヘリンコート迫る。グルベイグ先頭だ。グルベイグ、グルベイグ1着、2着にはどうやらエリンコート安定してやったり、 G1 の大舞台で強心臓ぶりをいかんなく発揮しました。勝ったのはグルベイグ。ちょっと厳しい戦いになっちゃいましたね。さあダービーの方は、パワーチャンメーカーだけか。天山ウェルは除外されちゃってますね。9番人気、まあ1番人気はもう見なくても分かりますね、間違いなくオールフェーブルです。直線526m、ここからが勝負。最後の追い比べ、先頭はスマートロビン、スマートロビン先頭、2番手はパワちゃんメーカー。よし、パワちゃんメーカーが、さあオールフェーブル一気に来た。残り 200m、 先頭はベルシャザール、ベルシャザール先頭、2番手はパワちゃんメーカー。パワちゃんメーカー2着か。1着ゴール、ベルシャザール1着、2着はパワちゃんメーカー。見事に勝ちました。ベルシャザール、オルフェーブル敗れました。ようやく3着争いといったところでしょうか。オルフェはね、制することができましたね。パワちゃんが結構あれですね、頑張ってますね。9番人気で2着、サツキもね、3着というところでしたし、回避だな、パワーチャンシュクルに関しては。芝状態は良ですね、パワちゃんテスコ、11番のパワちゃんテスコ、どんな走りをしてくれるか。
4コーナーをカーブして、さあこれからです。先頭変わってパパパネ、パパパネ先頭、残り 200m、 先頭はエイシンフラッシュ、残り 100m、 エイシンフラッシュ、ちょっと無理か、一気にブエナビスタ、ブエナビスタ、ブエナビスタ1着、2着にはどうやらエイシンフラッシュ、これが三冠牝馬だ、ブエナビスタ。ブエナビスタはちょっと一歩抜けてるな、やっぱりレコードだ、しかも。そうたるメンバーが出ていたと。とりあえずね、春の G1 戦線終わりましたので、続いてはですね、秋の方に転戦をしていきましょう。一気に秋まで進めていきたいと思います。それほどミッキーアイルがお守り、シルバーが必要なんだ。ディープインパクトだから、まあでもいいかな、今年はなんかこれぞっていう馬がちょっといません。
と次は秋華賞までなさそうですね。秋華賞まで一気に進めちゃいましょうか。秋華賞の方に2頭ですね。セイバータフネス、お、1番人気にババちゃんセイバーが押されてますね。一番人気はというとロイヤルファクト。ここは一番人気に応えたいな。買ってくれるか。さあ、いよいよ直線の攻防。ここで先頭変わりました。先頭はブルベイグ、残り 200m、 先頭はブルベイグ、ホエールキャプチャー、抜けたドナウブルー、迫るドナウブルー、ドナウブルー、ドナウブルー、完敗だな。2着にはどうやらホエールキャプチャー、鞍上してやったり、 G1 の大舞台で強心臓ぶりをいかんなく発揮しました。全然見せ場なかった。ドナウブルー一番人気に押されながら大敗ですね。去年がねすごいフィーバーしたので、今年もちょっとね、このままだと見せ場がないんで頑張ってもらいたいんですけどね。さあ、天皇賞秋、パワジャンメーカーは菊花賞に向かわないで、こっちの方に来てますからね。天皇賞の方に来てますからね。その前にこの地方 G1 ダート戦ですかね。地方 G1 なんでおそらくね。4コーナーをカーブして、ね、さあこれからです。先頭さあどこにいる。あー、うちにいるな。ちょっと届かないよな。ブラキンコ先頭だ。しかし後続の足移動もなかなかいい。ラベリータ先頭、ミラクルレジェンド、ミラクルレジェンド、ミラクルレジェンド一着。ちょっとこのババだと内側は不利だったかな。やはり中央の馬が強かった。勝ったのはミラクルレジェンド。多分内側かなりババ状態悪かったんでしょうね。さあ、こちらはというと天皇賞です。一番人気はルーラーシップかな。3倍のルーラーシップ。2番人気はこのペルーサーあたりでしょうか。4コーナーをカーブして、さあこれからです。最後の追い比べ。先頭は成田クリスタル、しかし後続の足色もなかなかいい。2番手はパワちゃんメーカー。さあパワちゃんメーカー先頭を捉えるか。粘れ粘れ。残り 200m 粘れ。成田クリスタル粘れ。パワちゃんメーカーいけ。 200m アーネストリー差し返せ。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 1着2着2着は微妙です。なんとびっくり、勝ったのはアーネストリー。これには場内もどよめいています。G1、2着、2着、2着と来てますね。まあ、今回はね、ちょっと鼻差で3着ですけど。いや、パワーちゃんメーカーね、G1 で十分に戦う力はありますね、これは。
11月の2週のマイルチャンピオンかな。ブエナビスタとの一騎打ちになるのかな、それともブエナビスタはどうだろう、ジャパンカップに行くんでしょうか。あ、そこもちょっとね注目ですよね。あー、一番人気はスノーフェアリーですね。ブエナビスタももちろん出てまいりました、2番人気。もしかしたらブエナビスタとオルフェーブルが有馬記念でぶつかる可能性ありますね。4コーナーをカーブして、さあこれからです。先頭変わってプロビナージュ、後続馬も足を伸ばしてきました。あと 200m、 スノーフェアリー伸びてきた。プロビナージュ必死に追います。スノーフェアリー差を広げる。2番手はロイヤルファクト、スノーフェアリー1着、スノーフェアリー完勝。スノーフェアリー1着、2着はブエナビスタ、ね、スノーフェアリー無敵、世界の実力をまざまざと見せつけられました。日本勢完敗です。ようやく掲示板確保というところですね。4コーナーをカーブして、さあこれからです。先頭はサプレザ、サプレザ先頭、2番手はオリブジョ、あと 200m、 サプレザ先頭だ。しかし後続のスピードもなかなかいい。レイブディソール迫る、サプレザ先頭だ。先頭はサプレザ1着でゴール、サプレザ1着、2着にはどうやらレイブディソール、サプレザ見事に1着。世界の強豪の前に日本勢敗れました。レコードなんだ、強いな。ジャパンカップにはパワーチャンメーカーがね出ますね。いつもね、連帯は外さないパワーチャンメーカー。9番人気、さあパワーちゃんメーカー頼むぞ。そろそろね、優勝しよう。第4コーナーをカーブして、さあ直線コースに入りました。先頭変わってエイシンフラッシュ、エイシンフラッシュ先頭、2番手はアーネストリー、前が開かないな。追いすがります。あと 200m、 エイシンフラッシュ先頭だ。リードは石橋、後続の足色はどうか。リフトワールピサ差し切った。リフトワールピサ応援、リフトワールピサ1着、2着はエイシンフラッシュ、これがダービー馬だ。リフトワールピサ、リフトワールピサ強し。ちょっとね、いいとこなしでしたね。またレコードか。リフトワールピサ、エイシンフラッシュ、オルフェーブルは3着と。もう一個サイロ立てたいけど、さすがに無理なんだろうな。
6億円。ああ、建てられるんじゃん。建てよう。お金がほとんど残りませんけどね。ただ12月はね、それなりにお金が入ってくる月でもありますからね。まあ大丈夫でしょう。まずはチャンピオンズカップで確実に勝ってもらわないとな。4コーナーをカーブして、さあこれからです。先頭変わってプリオーソ、後続馬も足を伸ばしてきました。2番手はゲームオンデュード、残り2メートル。伸びてこないな。ダメかダメか。プリオーソ追いすがります。もう1個でも着。ゲームオンデュード1着、2着にはどうやらプリオーソ、ゲームオンデュード見事に1着。世界の強豪の前に日本勢敗れました。3着か。阪神ジュベナイルフィリーズに、出てくれるのね。この年の一番人気はジェンティルドンナか。もう強いよな。4コーナーカーブから直線コースに向きました。先頭はキャトルフィーユ、後続馬も足を伸ばしてきました。2番手は当選ノート、手応えは悪くありません。前を捉えられるか。さあジェンティルドンナ一気に来た。残り 100m、 ジェンティルドンナ抜けた。パワーチャンピオン追いすがります。ジェンティルドンナ2着だな。着ジェンティルドンナ1着。ジェンティル強い。2着にはどうやらパワーチャンピオン、ジェンティルドンナ1番人気に応える。見事な G1 勝利です。足色悪くなかったんですけどね、ジェンティルドンナがちょっと別格な伸びを見せましたね。ジェンティルドンナ強かった。まあしょうがないですね。で、阪神、ごめんなさい、朝日杯フューチャリティステークスの方にはパワちゃんテルかな。5番人気ですね。1番人気はクラレント、ディープブリランテ、この辺りかな。第4コーナーをカーブして、さあ直線コースに入りました。最後の追い比べ、前が詰まってるな。フェアリーマウス、ディープブリランテ先頭。2番手はパワちゃんアクト、あと200m。パワちゃんアクト、させさせ、そのままいけ、そのままいけ、そのままいけ、そのままそのままそのまま、よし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 。パワちゃんアクト1着、2着にはどうやらクラレント、見事に勝ちました、いいですね、パワちゃんアクト。クラレント2着止まり、しかしなんとか面目を保ちました。いやいい感じでした。
というわけで、2011年ね、苦しいながらも G1 もね、結構出てくれましたし、本当に良かったと思います。次回は2012年ですね、お伝えをしていきたいと思いますので、そちらもぜひぜひ応援をしていただければと思います。というわけで、今回はここまでにしたいと思います。